はい、どうも皆さんこんにちは、ソルトです。ファークライ4、前回の続きからやっていきたいと思います。前回が、あれ、お、間違った、セレクト。今私がここにおりまして、ここも行ってみたいんだよね、ヨーギーとレイジー。ただね、今、進捗状況でニュー武器が出るようなクエストはどんどんやっていきたいんですよね。爆弾解除でも新しい武器が出る、狩り、駆除、これでも武器が出ますね。どういうのが出るのかな、ちょっと見てみよう。あれ、武器庫あった、弾薬補充、購入カスタマイズ、ボディアーマー、売却いらないものは売る。あ、違って、今アジア菜さらっと売っちゃったな。前回せっかく手に入れたのに。まあちょっとね、アジア菜もう一回取り行くか。シグネイチャー、これが駆除。シュレッダーがカルマレベル6、これ欲しいな。これもね、トゥルーパーっていうのもすごい気になる。威力はでもそこまでないんだよね。これもかっこいい。威力すごいな、これ。威力最大だな、これ。基地23箇所で、あと12ってまだまだだわ。バズソーもかっこいい。ベルタは17キー。リッパー、この辺もかっこいいな。はい。今、悲しい事件が起きましたのでね、ちょっと回収しに行こうかな。サイでね、実は前回手に入れたサイを、まだ実はこちらのね、クラフトやってなかったんですよ。なので実は今回やる気満々だったんですが、間違って消しちゃった、売っちゃった。だから取り行こう、アジア祭この辺行ってみよう。昨日前回ここでね、すごいやったんですけど、ほんま出会えなかったんですよ。なので広い範囲でね、戦えるようにしよう。よし、車で行こう。よし、ドライブです、ドライブ。1200、あ、だいたい1キロ。アガミンは閉鎖された製茶工場キナティをデプルールのアヘンビジネスの本拠地として使っている。曲がりきれるか、このスピードで。海外の取締り当局がなんとかそれに騙されるかどうか気になるな。なぜデプルールが使うトラック、農場、倉庫は全て古いキラティのロゴがついたものを使ってるからさ、バレバレだろうよ。でもキラットには麻薬取締局の類、アメリカの DEA や中国の NNCC みたいな組織がない。国民にドラッグの取引がバレても気にしないんじゃないだろうか。拷問、強制労働もやってのける、何でもありなやつらだし。回復薬はね、シリンジロックあるからとりあえずいいかな。暗殺や独裁は大丈夫ですが、キラットの人々にとってドラッグはまずく、麻薬取引は嫌だというようです。バレたらノーベル平和賞をもらい損ねるでしょう。もしこの動きが公になればと、アガンミンに忠告するアドバイザーなんて周囲にはいないようだ。よし、あと500、約500。早いな、車の移動やっぱりね。攻撃しまくったやつも中傷していたよな。みんなご存知、とある超大国の大統領だ。もし彼が聞いていたら、黒い顔を真っ赤にして。よし、ちょっとマップ確認。もうそろそろ、もうちょっとか、もうちょっと行ったら降りてね、ちょっと歩いてサイを探して歩きましょう。彼にはそれだけの権力がある。タガンミンには見つからなくても、お前らだったらすぐ俺を見つけられるだろう。人は見た目によらないというが、俺は…うわぁ、間違った、飛び降りちゃった。ああ。敵じゃないね。さあ、サイを探してみましょうか。この辺ワニとかいそうだな。ワニがいたらね、また噛まれちゃうからね。前ね、結構噛まれたんですよね。猫車。え、なんで人死んでんの、ここで。何があったの、ここで一体。なんか銃撃戦の音がするが。
あれ、今人が動いた気がしたけどな。なんだこれ、ヤルン is watching、 ヤルンは見ているみたいな。安全装具、どこだ。アジアサイほんと見かけないんだよね。結構レアなん、いる、あいつらいる。そう、残念。まあ、とりあえず1匹は。サンバーの沢、まあ、サンバーをわざわざこんなねライフルで撃ち抜く必要があるかと言われたらないんですけど、なんかやっぱ狩りっぽいよね。当たんねえな、ちっちゃい的がちっちゃい。ゲッチュ、サンバーの川も確かね、あ、よし、あれ当たってねえ。あれ、壁の向こうか、あれ壁の向こうというか、かなり遠いな。敵じゃない。よし、ワニだよ、ワニ。ワニじゃなかった、サイ、サイ。目標はサイだよ。実は上とかにいたりする、この上。水辺水辺って思ってるだけで、実は水辺じゃないとか。どうだ、いない。前回に引き続きね、ちょっとワニ探索、ワニじゃなかった、再探索、ワイワえ再探索、うん、再探索をやってます。なんか舌がもう回らない。うん、いないぞ。この辺りにいないと、こっちまで走っていってみようか。そしたら見つかるかもしれないな。本当ワニっていいん、ワニじゃなかった、サイっていいのか。もうどんだけ俺はワニが好きなんだ。敵じゃないね、止まったからね、敵かと思って。こんなに出会わない、本当に。どんだけレアなんだ。前世でも同じ商売を。これあなたの家？見せたいものがたくさんあるんだ。家なのかな。ちょうど出てきたように見えたけど、気のせいか。うん？あれはゾウだ。ゾウやっちゃう？ゾウの皮は手に入れてないぞ、まだ。お、2発！ゾウ弱い！肉の塊、肉かよ。覚悟しろ、覚悟しろ。助けてやったぞ。
こいつは、死ね。ショットガン最強。もう命中関係なしにね、乗り物ごと壊す。あ、ごめん乗っちゃった。て敵がいたぞ。なぜこいつは襲ってきたんだ、いきなり。はい、じゃあ再探索、サイの探索にちょっと戻りましょう。サイいないか、サイ。ちょっとこの辺から見てみようかな。はてな、なんかまだ見つけてないところがあるみたいですね。どうもこの下が、うおー、ヤルンの歯。お、なんだここ、大丈夫、なんかいいんじゃねえのこれ。魚が、人死んでる。いなさそうだな。落ちちゃった。あ、よいしょ。むちゃくちゃ人死んでるんですけど。すごいな、これ何なんだろう。ミックステープ、なんだろうね、ミックステープってなんだろう。よいしょ、清涼な武器いらないな俺は。あ、特に何もなかったな。ヤルンっていうぐらいだから、ヤルンのマスクがあるかと思ったけど、特にないな。よし、出よう出よう、こんなところは。このね、辛気臭いところは出ましょうか、さと。はい、じゃあサイの探索に戻ろう。サイのね、はあ、私の目標はサイだよ。サイ、サイどこいんだ。あれ、肉の塊をもらおう。だいたいあと 500m。 なんで間違って撃っちゃうかな、ほんと。盾屋だ。敵がいたりするような感じはないな。ああ、これうちの陣地。ここなんか象が暴れたとこだよね、確かね。何回か前にやったところですわ、ここは。サイがいない、ほんといない。そろそろいてもおかしくないと思うんだけどな。お、びっくりした。鳥か、ビビらすんじゃないよ。ここなんか広いし、いてもおかしくなさそうだな。いなかったけどね、うん。お、違うやん、ドラム缶やん。白いからサイかと思ったよ。
お前らはさっきからよくいるな。マグナム強え。これ夜になるじゃないのか、暗くなってきたけど、もうこの辺りだな。あ、何あれ、あれ何、トレヤン、いや、ヒョウだな、これ。お、いた、いた、いた、いって、バカじゃないの、こいつ。はい、いたけど、怖い、怖い、怖い。アジアさん、いって、なんで俺を引いたんだ、あいつら。よし、とりあえずね、サイをゲットしたな。よし、とりあえずちょっとクラフト、間違って売らないうちにクラフト、爆薬バッグ、こちらがとりあえずできるのかな。だね、クラフト完了。もう一回雪氷で回復。おお、いいぞいいぞ、サンマーもいける。オッケー、一気にがっすりいったな。アジアサイはあとね、4匹いる。財布の拡張にいりますね。この辺いるぞ。マップどの辺だ。あー、近いといえば近いな、このアジアサイの。こっちにいるのかもしれない。山の中、あ、いた。よし、2発だ。ショットガンなら2発。まあ、これ弓でやれるやついないだろうな、さすがに。お、ちょっとね、売却をお願いします。買い取って。で、弾薬補給。ありがとうございます。じゃあね。ここはいるぞ、サイガー。いないのかな。この辺にはサイがいる。肉食ならね、あれで。雪砲逃げるな、逃がさねえよ、おい。肉食関係なら簡単にね、あの肉でおびき寄せれるんだけど。早っ早っ、あいつに負けを認めたな、俺から。もういいや、はい、来た。よし、余裕。ショットガンが強いことが分かってなんか怖くないな。この辺サイ普通にいるぞ。サイ普通に森の中いいんだね、っていうか。どこにいる、他に。よいしょ、サイを探すぞ、サイを。まあ、今回はね、完全にサイを狩るためだけの動画になってますので、まあ、前回同様ですね。まあ、あまり興味のない方はね、まあ、早送り等々していただいて、多分あまり情報としても非常に少ないと思います。当たってないと思ったけど当たったんだね。ああ、違う違う違う、こんなんいらない。ナマステ、AJ。 違う違う、危なかった。悪いけどちょっといいかい。いいよ、金をよこせ。さ、だいぶ走ってきたんだから、こっちに戻ろう。俺はサイを借りに来たんだ今日は。
ほんとこんだけアジア菜は見つかりにくいの、ほんといないよね。お、洞窟発見、宝箱発見、銅像、紛争ダイヤモンド、なんだろうね。サイがいないぞ。サイはどこだ。だんだん小動物も見当たらなくなってきたな。本当ね、私川べりにいるもんだと思ったけど、全然川べりに出会うことないな。山の上だね。ん？なんか今ガサガサっと音がしたような気がしたけど、気のせいかな。いたー、いってえ、痛いよ、痛い、やばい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 よ、やばい、死んだ。はい、やばいな。しかもなんか今1回撃ってないのに2回連続でリロードしなかったか、何だったんだ今の。クソ悔しいな今の。ちょっともう1回、あー、いけない、もう1回いけない、もう1回いけないぞ。クソ、どこだここ、遠くない、いける。ちょっと今回ね、サイをね、もうちょっと借りたい。ちょっとね、時間長めにします。その代わりね、間違ってここまで見ちゃった人がね、なんか発展があると思って見てしまったらいけませんので、まあ一番最初にサイを狩る動画ですよと、まあ歌っておきましょう。よし、この辺もうちょっとだね。この乗り物で探そうかな。そしたら結構効率いいんじゃないの。この辺かな。よし、いいね、上だ、この上だわ。いた、あ、いた。よし、ちょっと、もう殺しに行こう。サイくん、おいえ。よし。助けてくれ。あれ？拾えないよ。よし、もう一匹上いたろ。あいつも殺す。いるいる。お尻が好きだ。やばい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 。うわっ。いって。あ、やばい、死ぬ死ぬ死ぬ。またパターン入った。ちょっと。なんだこのサイパターン。サイ強いな。1回目食らったらもう絶対に回復しないとダメだ。2回目はね、起き上がりコンボを入れられてはめられる。ショットガンで撃とうなんて持ってのほかだわ。勝てない、あいつのスピードには勝てない。っていうかもうそろそろクラフトを3つぐらい手に入れたんじゃないかな。2つか、2つか。くそ悔しいな。もう一回行こう。もう全部足りてたかと思ったけど足りてないね、意外と。悔しいぞ。よ
ましょう、行こう。さっきのサイコロス。この上だ。もう道覚えたぞ。タイはどこのタイは、かなり乱暴な探し方だが、俺が死んだのはさっきここだ。行った。逃がさねえよ。よっしゃ。なんでだ、やっぱセンターで殺さないとダメだな。あと1匹サイ、車で探そう。でなんかこれ上に登っていけるな。なんだあれ、あ山なんだね。一応これマップで見ると、あなんだろうこれ、雲に隠れてる。なんだこれ、ちょっと行ってみましょうか。これなんだ、怪しいな。何、隠し場所みたいな。そんなことはないか。あーでも上がれるな本当。なんだこれ、なんか後々、おヤルンのマスクがあるんだ。へえ、上普通になんか人戦ってますけど、マップにない場所で戦ってますが、なんかヘビ、ヘビいる。ちょっとも知らないヘビ、嫌だよ。もうちょっとこれ上がっちゃおうね。軍事物資2707便場所発見と。なんだ、あー飛行機ね。よし助けてやったぞ。お前一人だけじゃねえか。ありがとう、危ないところだったわ。いやいや一人じゃねえし、お前ら完全に囲んでんじゃん。あこの人でいいの。 OK。 この上には上がれないんだろうね多分。へえこんなところあったんだね。まあ西洋探したおかげで、まあ、見つけたというような感じだね。何を悲鳴を上げてんだあいつは。さあヤルンのマスクはどこにあるのか。これ何、木の根っこか何かが、なんか不思議な形してるな。万年筆ん読む、ああ本がある。我が犠牲、あなたが目覚める前に死んだら、私は土の中であなたを探し、あなたと共に目覚めよう。ヤギ、あ、ヤギ、この中とか。どこだ、あった、普通にあるな。おあ、これ違うか。これ、こっから上がってきたんだよな、俺は。お上がれるじゃん。落ちる落ちる落ちる、危ない危ない。ん？ん？これどうやってあれ飛んだ？グラップルができませんが。あれ？怖いな。
お、できる。なるほど。届くぞ。はい、タウじゃないです。届く。上に上がれる。よいしょ。いや。焼くジャーキー。おっ、ぶれ。おー、ちょっと焦った。これは何？本当に、うわー、うわ、怖え。これ滑って降りれるな。え、それだけ？本当にこんな感じ？これ向こうジャンプできんのかな？おらーっ、うわ、ぶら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 。あ、ビビったよし。ということはこれ上に上がれる？上がれるね。よいしょ。これはすごいぞ。ここまで高く上がれるんだ。こんな高いところあるんだな。本当初めて来たな、こんなの。へえ、すごいぞ。これで遠くまで飛んでみましょう的な感じでしょうね、これ。焼くジャーキー、また焼くジャーキーですよ。これは上上がれる？上がれそうにない。いや、上がれ、ゲーム頑張ったら上がれそうだよな、これ。お、いけた。おお、これちょっと待ってよ。今ここだよね、俺。これどこまで進めるんだろう。限界的なところってあるのかな。行ってみよう。もしかしたらね、動画2回に分けてるかもしれない。わからない。ちょっとどんな感じになるかちょっとやってみないとわからないです。まあ、何もね、面白いのがなければ特にやらない。まさかね、あの彩を借りに来たのにもう完全に目的が違うというね。意外と結構、あ、なんかここにもグライダーあるもんな。グライダー多いな。とりあえず高台を目指す感じかな。わ、ここは降りたらダメ。こっちに行くもんな。こっちの方向だね、行きたいのは。どちらかというと、これ完全にあのヒマラヤ山脈なんじゃないのか。違うかもしれないけど。無理か無理か、滑っちゃう。無理かな。ここはちょっと上がれそうだ。ここもなんか頑張ったらいけそうだ。ほら、いけた。限界を超えています。戻ってください。いっちゃえ。どうなるんだこれ。4321。お、なんだ、どこ。あ、戻されるんですね。もうこの先はもう限界なんだ。ああ、この先が限界。はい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 、この限界にたわないギリギリのところを。うわー、落ちる。うわー、ダメだ。限界ギリギリのところになんか隠し的ななんかない。最近のゲームはそういうのはないのかな。そういう隠し要素的な何か。わあ、やばい、限界限界。あ、戻りました、戻ります。いや、戻れてない。え、ここも限界値なの、もしかして。どこだ、ここ。もうこの辺もすぐ、あ、ここも限界なんだ。早い、限界。もうこの辺は全部限界だね。あ、もう限界だ。
早い早い、限界が早い、限界が早いよ。今どこだ、ここ、限界が早いね。ここも限界、もうここ限界値なんじゃないの、ここもうすでに。あ、さりげなくここロンギヌスのマークがあるぞ。ならね、じゃあちょっとまあせっかくなんで、まあグライダーでこんなね高いところ登ってせっかく来たんで、まあグライダーに乗って優雅に飛んでってみましょうか。グライダーの方向はどこだ、グライダーの目標地点こっち。まあ時間的には36分やってますね。まあなんでまあちょっと2回に分けてると思いますよ。はい、来た来た来た、グライダー、グライダー初挑戦かな、もしかしたら今回は。よいしょ、でこっからロンギヌスのところまで行く、行けるかな。よし、ちょっと宝箱にあれが行ったけど、よし、あっちだ、これ行けるな余裕で。てかこの高さのスピードだとかなり進むんじゃないのか。さすがにこんなところはいけないだろうが。おー、いいね、優雅だ、かなり優雅な進みしてますね。ウィングスーツ、あ、ウィングスーツに切り替えれるの、これ。マジか、ウィングスーツに切り替えれる。そっか、俺はウィングスーツといういいものだったの。なんかあるぞ。あ、パラシュート、危ねえ、うわあ。ボタンを四角を押してしまいましたね、今間違って。え、パラシュートは×でございます。はい、じゃあね、もうね、なんか今から先ほどの場所に戻ったり、サイを狩りに行く気力がなくなってしまいましたので、本日はここで終了したいと思います。ちなみにワニはね、あと1頭でございます。はい、では、今回はここまでとしたいと思います。また次回、パークライフ4の実況の方ご視聴よろしくお願いいたします。ソルトでした。